今日のクリスピーショコラ、これはですね、8個ということなんですけど、何系かが分かんないですよ。全くだからパリッと系か、そのしっとり系か。でも、パリってことかな。てか、そもそももうこれでしょうけど、これなわけはないから、何？でもチョコレートって書いてあるんだから、だからチョコなの。このまんまもしかして。だから、こうだから、こうなってて、ペンが出ない。8個入りだから、本当にこう、1、2、3、4でしょ？こうでしょうね。で、シンプルに、こんな大きいチョコ、迫力あんな。これ、チョコレートってことは、一個一個個包装じゃない？これ。だって、ここにチョコレート敷き詰めたらね、ちょっと溶けてきた時に、こう、お互いがくっついちゃったりするはずだから、個包装、あれ？包装が急に書けない。筒。なんか、こういう感じね。ペンが全然出ない。で、わかった。個包装の一個一個の、紙、包装紙にはこういう、この五重の塔みたいなのがこう書かれてて、ペン頑張って。逆は、すんごい潤い。すんごい潤っていく。うわ、潤っていく。乾いた大地に水が入ってきた。ちょっと待って、もうこれだけで嬉しいかも。で、とにかくこうなってて、潤い、個包装。で、袋にこの五重塔が描かれている。で、こうだよね、こう。一枚一枚はこういう紙になって、絵柄は、これ。で、開けたら、さすがにもうこれはなくて、シンプルなチョコレート。チョコレートに、だから、この、茶色い、パリっていうやつにチョコレートをコーティングして、これが少し形がこう浮き彫りになってるみたいな。いきましょう。でね、これはピッチリパターンだな。これピッチリパターンですよね。よし。伸びなさい。よし。そして、ちょっと乱暴な開け方でごめんなさいね。さあ、まず開けたら個包装なはず。さあ、いきましょう。さあ、でるんだよな。細長い。ちょっと、これは何だったのじゃ。何これ、細長い。あ、そう。ちょっとおいで。よし。で、もうこうなっちゃったら中はこれを表してないでしょ。もうシンプルに細長いなんかチョコレートの、なんかああ衝撃的。ブツブツはブツブツなんて言っちゃいけない。ちょっと、これ相当クオリティすごくないですか？この形まんまじゃない。ねえ。さあ、歌ってまして、本人登場。うわ、そっくり。恐れ入りました。で、美味しいでしょ？美味しい。